いやさすが首都圏めちゃくちゃ人多いわ。はい皆さんこんばんは。前、まあね、東京駅ねこれ来てます。6番乗り場にね今来てます。この度ね YouTube のチャンネル登録者数が4000人突破しました。ちょっとねあの挨拶遅れて申し訳ない部分もあるんですけども、せっかくちょっと東京来てるんでここでね、まあ、列車でも見ながらちょっと話でもしようかなと思います。今あの平日の夜の6時半ってことなんで、ちょっと帰宅ラッシュの時間帯なんでものすごい混雑してます。今あの三島からずっとあの上野東京ライン東海道線乗ってずっとこの東京駅まで来たんですけど、めちゃくちゃ混んでましたね。まあ、ここからさらにどんどん混んでくると思うんですけど、なんかね意外にも山手線ってなんか空いてるような印象があるんですよね。上野東京ラインとかめちゃくちゃ混んでますね。まあ、ホーム見てもらったら分かるんですけど、あの、ね、買える乗客がいっぱい並んでます。あのホームもあのほんまに端っこの方を歩かないと通れないぐらい人多くてね、あの線路に落ちたら大変やなとか思うんですけど、まあたまにはねこうやってあの首都圏のこうラッシュに巻き込まれるっていうのもまあいいっていうのもおかしいんですけどもね、あこんなもんなんやっていうのをね実感できるんで、あ何回か経験してるんですけどね、また久々にこの混雑にねもう生まれながら東京駅までやってきました。ちょっと上の東京ラインの宇都宮行きがやってきましたね。昔はあの黒磯まで行く列車とかもあったんですけど、今は全部宇都宮止まりだったはずです。宇都宮黒磯間は、東北本線宇都宮線っていうね路線の愛称名がついてるんですが、今 E131 系が基本的に走ってるんでね、これもめっちゃ混んでるでしょ。まあ、東京で降りる乗客も多いんですけど、こっからねまためちゃくちゃ乗ってくるんですよね。これね関西では見れない15両編成ってことでめちゃくちゃ長いですよね。 JR 西日本は特急サンダーバードとか新快速の12両編成、あとサンライズ出雲瀬戸の14両編成とかもあるんですよね。これ言ってたら京浜東北線の列車がねまだすぐにやってくると。山手線と京浜東北線は運行本数すごいですからね。東京駅めっちゃ人多いんですよ。ここはあの案外人少ないんでね。東京駅まあ1ヶ月ちょっとぶりぐらいですかね。もう慣れたもんですよ。割と頻繁に来てるんで。京浜東北線とかの始発列車乗ったことあるんですけど、始発が確か4時何分とかでめちゃくちゃ早いんですよね。まあ、それでもかなりあの乗ってるんですよね。そこそこみんなどこ行くんやろうとかみたいな、まあなんかの飲み会とかの朝帰りとかね、そんな感じがするんですけどね。山手線もあの渋谷とか新宿池袋とかあの辺は結構混むんですよね。一回渋谷駅であのラッシュ時間帯すごいあの混雑に巻き込まれた経験があって、なんか 2,3 回ぐらいなんか列車待たないと乗れないぐらいホームも歩けないぐらい混んでた時があったんですけどね。まあ、そんなもだいぶ前の話なんですけど、まあ、京浜東北線山手線運行本数多いからさばけてるのかもしれないですね。まあでも混む時は、ね、やっぱ混むと思います。あんまりちょっと首都圏の事情めちゃくちゃ知ってるわけじゃないんであれなんですけど、埼京線とかめちゃくちゃ混むってねあの話を聞いたことあります。あもうこれ発車ですね。やっぱりねあの首都圏に来ると刺激をもらいますね。またあの関西と違う雰囲気やっぱり住んでね、
お、これ両方 E231系ですね。 E231系の墜落インバーターの車両ってなんか減ってるらしいですね、モーターの更新とかで。そう、これグリーン車の需要もすごいですよ。これ見てください、満席ですよ。すげえよな。そう、グリーン車があの満席になるんですよね、 JR 東日本ってラッシュの時間帯すごいよな。 JR 西日本やったら新快速の AC とかがあるんですけど、まあそこそこ混むんですけど、まあ、1両しかないですし、でも満席ってあんまり見たことないんでね。あれ向こう側とまた常磐線の緑快速ってやつですね、砦までしか行かないんですよあれ。常磐線ってあの砦から先直流電化から交流電化に変わるんですよね。あれ E231系なんで直流電化の区間しか走れないんでね。 E531系やったらあのずっと水戸の方まで行けるんですけど、あと E657系の特急日立とか常磐とかですね。まだ京浜特線がねすぐ来ました。まあ、列車が次々来るんで見てるのも面白いんですけどね。確定のオフの行き、京浜東北線と、ね、東海道線はあの平途中の大船まで、ね、並行して線路が通ってるんですけど、京浜東北線の方が停車駅も多くてね、まあ、京浜東北線も快速ってあるんですけど、京浜東北線の快速より東海道線の普通の方が早いってよく言われてます。東海道線の方があの駅数少ないんで、京浜東北線が東海道線の、まあ、本間の各駅停車の役割を果たしていると。まあ、大船から大宮までね、あのの投資で乗る乗客なんて、まあ、普通はいないんでね。あの上の東京ラインに乗るんで、まあ、よほど物好きしか乗らないですよね。だまたちょっと乗り通してみたいなとか思うんですけど、あれ阿鼻子行きですね、あの成田線直通するやつあるんですけど、まあ、ちょっと話またそれてるんですけども、まあ、登録者ね4000人行きました。いやまさかねここまで来るとは思わなかったですね。あの1000人突破してからやっぱり早かったなって感じです。つい2ヶ月ちょっとぐらい前にあの3000人突破しましたっていう、ね、あの動画上げたと思うんですけども、そこからもう、ね、すぐに4000人って言って、今4200ちょっとぐらいですね。はい、もうこのままね5000人1万人ってねどんどん目指していきたいと思ってます。じゃあ山手線ですね、ちょっとこっちの方見ようかな。東京駅も山手線と京浜東北線のホームにはちゃんとホームドアが設置されてるんでね。やっぱりあの山手線の E235系見たら東京来たなって、ね、いつもなるんですよ。あの東海道新幹線からも品川から、ね、東京間で山手線見ると結構ねテンション上がりますわ。 いいよね東京。なんか大阪東京ってなんかどっちが都会やとかね、大阪やとかねなんかみんな言ってるんですけど、どっちもいいんですよ。東京も大阪もどっちも来てるんで、どっちも良さがあって、また都会の雰囲気も違うし、もちろん JR 西日本も JR 東日本も車両もどっちもね好きです。山手線も最後の線路を切り替え、あ、ホームかな、ちょっと忘れて、なんか工事あったみたいで終了したみたいですね。はい、じゃあ出発していきます。で結構混んでるわ。これ外回りですね。やっぱりあの混んでましたわ。あ、そう、中央線がね、あの中央線ってあれなんですよ、あの東京駅はあのこの高架区間にあるんですよね。中央線もあのラッシュ時間帯はすごい混むんで、中央特快とかね通勤快速とかあって、前あの、ね、中央特快の川口湖行きっていうねとんでもない列車の乗って行ったこともありましたね。
大月から富士急行線に直通して富士山のね麓の河口湖まで行って、なかなかとんでもない列車なんですけどね、すごい面白かったですね。あと特急あずさとかカイジとかも新宿止まりが多いんですけど、この東京駅までやってくる運用もあるみたいでね。あと東京駅は、ね、京王線とか、総武快速線、これはあの地下にホームがあるんですよね。中央線の列車も出発しています。あ、やっぱ乗ってますね結構。これまた次に走る。あ、加古原行き。加古ハラスメントや。高崎線直通のやつにあの加古原行きってやつがあって、まあ、途中で切り離すやつとかもあるんですけど、みんなやっぱりあの高崎まで行きたいんですけどね、そのちょっと手前の加古原まで止まるってことで、まあ、加古ハラスメントとかね言われたりするんですけど、いや、いいですよね東京駅の雰囲気。夜高層ビルとかもたくさん立ち並んでて、やっぱ夜の東京っていいですわ。なんか浮いてるだけで気分がいいというか楽しいですね。山手線がね来ました。もう5分間ぐらいでやってくるんでね、山手線は。列車がひっきりなしにやってくるんで、ほんまにね見てて飽きることがないというか、楽しいですね列車ウォッチング。今日はね、まあ、東京駅近くで、まあ、一泊するんですけど、明日からね、まあ、この東京駅を起点にいろんなところに行こうかなと思ったら、東北とか、まあ、群馬県の方とか行ったりとかして、今日もね、大阪からずっとね青春18切符東海道線ずっと乗り継いで、途中の三島から伊豆箱根鉄道っていうね私鉄乗ったりして、ちょっと寄り道したりしたんですけど、もう言ってる間に7時前ぐらいにね、6時半かそれぐらいに東京駅に着きました。あ、あれ特急踊り子じゃないですか、 E257 系257。今日伊豆箱根鉄道に乗って修善寺まで行ったんですよ。伊豆箱根鉄道の寸津線って言って、三島から修善寺まで、ね、結んでる鉄道なんですけども、特急踊り子が乗り入れる運用もあるんですよね。修善寺踊り子、特急踊り子の修善寺行きって言って、ずっとね東海道線東京から三島まで行って、で三島から伊豆箱根鉄道の寸津線乗り入れて修善寺まで行く列車があるんですよね。三島駅ってホームえぐれてるんですよね。ホームの真ん中に分岐があって、車体がホームに当たらないようなことで、なかなか面白い。それもね今日見てきました。すごい面白かったですね。いや、ほんまにね列車はどんどん来て人乗せていくんですけど、もう駅のホームにねどんどん乗客やってくるんで、もうなんかキリがない状況っていう感じで、多分ね8時7時半ぐらいまでこんな状況が続くんでしょうね、帰宅ラッシュの時間帯なんで。蒲田行きですね、これ。京浜東北線の快速も走ってるんですか、あんまり見ないですね、なんか確定が多い。山手線も次々やってくるし、
東北行くの久しぶりですね。じゃあ、 青森の方行こうと思ってるんですよ。青森って通ったことはあるんですけど、駅とか置いたことなくてね。ほんまに本州の一番最北端ですよね。非常に楽しみですね。青森といえばリンゴのイメージなんですけど。あ、これ E657 系のあれじゃないですか、フレッシュ日立塗装のやつですね。おお、すげえ。昔フレッシュ日立っていうのが走ってたんですよね。それを復刻した。おお、何気に初めて見たかもしれない、これ。ラッキー。東急日立はね、品川から仙台までね結ぶ特急列車。前の東日本大震災があった時、普通になってた区間はあったんですけど、常磐線今はもう全線復旧したんで、仙台までね行けるようになりました。じゃあ特急日立乗ったことないんですよね。またいつか乗りたいですね。東京から仙台方面行く時は次ね乗りたいですね。この発車をちょっと、ね、見届けていきたいですね。まず E657 系自体も乗ったことがない。常磐線ってあれなんです、YouTube 始める前に全線乗り通したことあるんですよね。だからどんな風になってるかとか、あと被災地のあったところです。原の町駅とか下車してなんかいろいろ見たんですけど、また常磐線も乗り通したいですね。もう東京から東北方面ですね、仙台まで行くのって東北本線とこの常磐線で、行くことができるんですけど、どっちで行っても面白いですね。東北新幹線が一番早いんですけどね、東京から仙台まで。はやぶさに出発です。おー、かっこいい。日立のいわき行きですね。なんか車体がめっちゃピカピカや。おお、かっこいい。じゃあね、出発していきました。じゃあね、ちょっと適当な感じだったんですけれどもね、登録者4000人突破しまして、これから先ね5000人1万人ってさらに上を目指していきたいと思います。今後とも皆さんよろしくお願いします。はい、それではね、こんな感じで動画を終わりたいと思います。ありがとうございました。